しまったっていう人が北海道やねんやん。うわで、あ、大阪やから普通に考えたら遠いやん、めちゃめちゃ。まあそうだね。で、なんかどっちかが高3とかやったらさ、もう卒業したらもうすぐ卒業するから会いに行けたりできるけど、で、その人が高1やねんやん。うん、たまんないよ。喜びがもう。